はい、どうぞ。ありがとうございます。よし。お、うまそう。いただきます。これ別に調味料振りかけてるわけではない。かけない。塩もない。あ、でも燻製だけでここまで。うまいね。ちょっと苦味と塩味みたいなのがついてていいですね、これ。酒のあてになりそう。うまい。一個ぐらいか。どうぞ。あ、うまっ。やべ。これうまいわ。めっちゃうまいですね。あ、いいんすか。どうぞどうぞ。素晴らしい。じゃあ乾杯。乾杯。はい。で、うまいな。炭酸がいい。素晴らしい。ちょっと俺もしとこうかな。
いしょ。できとるね。素晴らしい。こっち真ん中にちょっと入れていってや。いいよいいよ。あーやばい、なんかチーズがとろけとるね。そうっすね、これうわ、これやぶけ、あこのままよし、そっちちょっとすくって。はい、よし、オッケー。そのままたん食べていいよ。いいっすか、ありがとうございます。やったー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 。クリーミー。おお。切れる？お、いいねいいね。よいしょ。いいねいいね。そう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 。バッチリバッチリ。ちょっとでこれを。そうそう。なるほど。おー、おしゃれ。置いていこう。はい、了解です。うん。よいしょ。あとじゃあ作ったやつ入れていこうか。肉下にしようかな。よし。いいでしょう。
つり行こう。いいですね。おっせ。油の味。あ、うまい。ニンニクと一緒に食べるのがあ、でもチーズも一緒に。いいねいいね。全部混ぜて食べる。おお、とろけとる。チーズが素晴らしい。あ、いただきチーズ。あ、チーズが崩れちゃった。よし。あ、めっちゃうまい。うまいわ。いやでしょ。うん。あっけ。コリコリや。これ塩加減がいいっすね。うん。うまっ。素晴らしい。チーズ。あ、チーズもすんげえいい感じですよこれ。いい。でしょ。これもうまいですけどこれ。ねえ、うまいわ。はい。いや今までのも全然ね美味しかったですけど、これは、なんか別格ですわ。はい、ネギ。うまっ。ああ、うまっ。うん。はい、どうぞ。あ、いいですか。ありがとうございます。
うん。ちょうどうまっ。うまいね。美味しいね、やっぱ。あ、いいです、残りいただいても。いいよ。ありがとうございます。